知り合ったばかりの人と話すときや、もっと相手と話を弾ませたい場合に使える話題をご用意しましたよ。双子は何ヶ月か時間を空けて生まれることがあるんです。ダチョウの目はその脳よりも大きいんですよ。手の指が5本以上ある親を持つ赤ちゃんは、同じ状態で生まれる可能性が高いんですって。さて、これらは事実でしょうか？それともくだらない迷信？早速見ていきましょう。1。ダイオウイカは、その体の大きさからすると小さな、そして複雑な脳を持っているんです。でも驚きなのは、脳がドーナツの形で食道、つまり胃に食べ物を運ぶ管がその穴を通っているということ。ですので、大きいものを食べると脳を痛めることがあるんですよ。2. 味覚受容体は唾液がなければ機能しないんです。試しにキッチンペーパーで舌を拭いて、水分をなくしてから好きな食べ物を少し口に入れてみましょう。すると全然味がしないんですよ。食べ物が唾液によって分解されないと、味覚芽が食べ物の分子を感知できないんです。3. キットカットのワッフルの間にあるものは、基準を満たせなかったキットカットで作られているんですよ。味には特に問題はないが、何らかの理由でキットカットに気泡が入りすぎているなどの不具合があるとしましょう。その場合は潰して滑らかなペースト状にし、新しいキットカットの中身にするんです。4。双子が生まれる最長の時間差はなんと87日間。一人の女の子が予定日より4ヶ月早く生まれ、もう一人の子はちゃんと予定日になってから生まれたんです。5。土星が入るほど大きな水域があったとしたら、巨大な土星は水面に浮かぶんですよ。土星はガス状の惑星で 94% が水素、 6% がヘリウム、そして微量のアンモニアとメタンで構成されています。これらのガスはすべて水より濃度が低く軽いので、水に沈むことがないんです。 6. 靴紐がほどけてしまうのは、歩くたびに結び目に強い重力がかかるからです。通常時の7倍なんですよ。比較として、世界一パワフルなジェットコースターに乗ると 6.3G の重力加速度を体験することができます。 7. 明るく青い空を見ている時などに、特に小さな点がくねくねした線を描いて動いているのを見たことはありませんか？この点が見えるのは1秒かそれ以下、小さな虫みたいに見えることもあります。これは白血球が目の網膜の前の毛細血管で動いているからです。面白いことに、多くの人は注意して見るよう言われない限りこれに気づきません。 8. うっかり根元から歯が抜けてしまっても、元の場所に戻して治癒させることができるんです。でも30分以内に戻さなければいけません。 9. ヒトデには一箇所に集まった脳がありません。神経系は足、それとも腕と言えばいいんでしょうか。ともかく体中に均等に広がっています。そして血液の代わりに、人では海水を使って様々な栄養を体に送っているんです。10。英語のアルファベットの最後の文字は Z ではなく J だったんです。そして I と J が並んでいるのは偶然ではありません。この2つの文字はもともとは同じ文字だったんです。11。医学では400種類以上の恐怖症があることが判明しています。ネットには何千もの種類を並べているサイトもあるんですよ。暗闇や雲の恐怖症などよく聞くものから、例えばあごひげが怖いひげ恐怖症、目を開けるのが怖いオプトフォビックなんてものまで存在するんです。12。環太平洋火山帯は太平洋にある馬蹄の形の地域で452の火山があります。これは世界の核火山と旧火山を合わせた数の 75% 以上。大きな地震の 81% を含む約 90% の地震は環太平洋火山帯で起こっています。13。鼻で息をするときは常に片方の鼻の穴の方が多くの空気を吸っています。でも大丈夫、15分ぐらいで交代しますから。右の鼻の穴で息を吸う方が左で吸うよりも多くの酸素を取り入れられるという研究結果もあるんですよ。不思議ですね。14。
気づかない人が多いですが、舌は使っていないとき、舌よりも上の口蓋に近いことが多いんです。15. FM ラジオの曲を合わせようとしているとき、シャーという音がしますよね。この音はホワイトノイズといって、その一部はビッグバンなんですよ。ですので、138億年前に宇宙ができた時の音を聞いているとも言えるんです。16. 未熟児で生まれた子供は、予定通りに生まれた子に比べて左利きになる確率が2倍だということが、いくつかの研究で分かっています。17. 時速 105km の車で行くとしたら、月まで到着するのに約1年半かかります。月まで行く道路がないということは言うまでもありませんが、でももしあるとして、光と同じ速さで移動すれば、移動時間は1秒と少しだけになります。18. 1950年代にカラーテレビができる前、 75% の人が白黒で夢を見ていると言っていました。現代ではそう答えるのは 12% だけです。この現象は研究により説明されています。子供時代に白黒の映画やテレビを見ていた人は、その後も一生にわたってモノクロで夢を見るんだそうです。19. ダチョウはビリヤードの玉ぐらいの巨大な目をしています。そしてあの目は場所を取るのですよ。ダチョウの脳が眼球よりも小さいのは、おそらくそのせいでしょう。ダチョウが捕食動物から逃げようとして円を描いて走るのは、きっとそれが原因かもしれませんね。20. 小さな蜘蛛は巨大な脳を持っています。蜘蛛の中枢神経系は、足の大きさの 25% を含む体全体の 80% を占めているんですよ。21. 小さな光のパケットである光子は、太陽の核から表面まで移動するのに4万年かかることがあります。ですがその後、地球に届くのには8分しかかかりません。22. 溶かすことができる物体のほとんどはガラスに変えることができます。ただ溶けた物質の分子が溶ける前の状態に再構築する前に、素早く冷やさねばなりません。23. フラミンゴの膝は逆方向に曲がっているように見えますが、実際は膝でなくくるぶしなんですよ。フラミンゴはほとんどの時間をつま先立ちで過ごします。膝は体に近く、羽で覆われているので見えにくいのです。24. スーパーで売られているリンゴは、思っているほど新鮮ではありません。通常リンゴは8月から11月の間に少し未熟な状態で収穫します。そしてワックスをかけ、熱風で乾かしてから箱詰めし、保冷されます。そして6ヶ月から12ヶ月経ってから、やっとスーパーの棚に並ぶんです。25. ヒルの体は32の部分に分けられ、それぞれの部分に別々の脳があるんです。それに胃は10個あるんですよ。26. 写真が発見された初期の頃、口を開けてにっこり笑うのは子供っぽく、失礼だとさえ思われていました。それで写真を撮る人はチーズでなくプルーンというように指示していたんです。この言葉だと口を開けませんからね。27. 手や足に5本以上の指がある多指症と呼ばれる症状は遺伝します。つまり親から赤ちゃんに受け継がれるということ。28. 世界一動きが遅い動物である怠け者は、驚いたことに泳ぎがうまいんですよ。彼らは水の中を動くのに役立つ強い腕を持っています。それに心拍数を通常時の3分の1まで下げることができ、水中にいるとき40分も息を止めることができるんですよ。29. ロブスターは視力がとても弱いため、触覚や嗅覚、味覚によって周囲の環境を感知します。ですが他の多くの動物とは異なり、ロブスターはハサミと呼ばれる小さい方の爪の中にある小さな硬い毛を使って味を見分けます。この毛は味覚芽の役割を果たしているんです。またロブスターの歯って胃の中にあるんですよ。30. ここの帯アルマジロは、遺伝子学的に全く同じ4匹の子を産みます。誕生後、子供たちは半年間ほど母親と過ごした後独立します。
そしてテキサスの高速道路を素早く車を避けて走ったりするんですね。全く命知らずです。この動画で何か新しいことを学べたと思ったら高評価してお友達とも共有してください。ブライトサイドには面白い動画がたくさんあります。ぜひお楽しみくださいね。人生はいつもブライトサイドで。